もう一度落ちないように気をつけてください。だから、しっかり立っていると思うものは、倒れないように気をつけなさい。コリントの信徒への手紙1第10章12節。シャローム、主イエス・キリストの愛する友人たちよ。今日の朗読で、パウロは私たちにだから、しっかり立っていると思うものは、倒れないように気をつけなさいと思い出させています。コリントの信徒への手紙1第10章12節。キリストの信奉者でさえ倒れることがあります。しかし、覚えておかなければならないのは、失敗したらその失敗から学び、二度と失敗しないように努めなければならないということです。人生の旅の途中で挫折しても、まだ希望があるので心配しないでください。まず、神の導きを求めましょう。なぜなら、神は倒れるすべての人々を支えるからです。詩編145編14節。それから、聖書の言葉を読み、聖書に書かれている原則に従って注意深く生き始めてください。心を新たにして変えられなさい。ローマ人への手紙第12章第2節。神の言葉の原則に従って生きることは、向こう岸に向かう船に乗り込むようなものです。向こう岸では、風に吹かれ、嵐の波に揺られるかもしれません。私たちは落ち着いて、イエスがいれば安全だと信じなければなりません。私は、バハテラ・ラジャワリヌさんたら、バラヌスのクリスチャンス・ハルト氏に、バハテラ歌詞の美しい年配の家族、ケシアの賛美に同行して、次の賛美を唱えるよう依頼します。波の真ん中に、そして裁判の流れ、ほとんど負けました。私の人生の目的の方向性、船のように、そしてあちこちに投げ飛ばされ、神の愛を願って、できないかのように、イエスは気づいた、すべての人の人生、壊れたものは直される、たくさんの愛を込めて、イエスは気づいた、涙の一滴一滴が。彼はあなたの心を知っている、罪に対する後悔に満ちている。2024年の最後の日に私が経験した事故は、まだ記憶に新しいです。神様の加護は本当に本物で完璧です。よく見ると、私が乗っていた電動バイクはかなり損傷していましたが、私の体には大きな怪我はありませんでした。私を殴った若者を私はまだ助けることができる。その出来事以来、私は運転するときにはより一層注意するようになりました。一度転んだから二度と転ばないようにします。落ちるのは決して楽しいことではありません。しかし、人生で失敗したことがある人なら誰でも前向きな教訓を得るでしょう。まず、人生を生きる上でより慎重になるのです。第二に、私たちは注意していても、神の許しにより転倒することがあります。すぐに神に助けを求めて再び立ち上がれるよう祈り、再び転倒しないように自分自身に言い聞かせましょう。アーメン、感謝の祈り、主よ、私たちが失敗したとき、感謝します。新しいページを始めることができます。私たちは謙虚に自分の罪を認め、それから向きを変えてあなたの導きに従ってください。アーメン。今日のインスピレーションは、光の中を歩めば、暗闇の中でつまずくことはない、です。